皆さんこんにちは、みきです。今回はですね、冬の里山で野鳥を探してきました。可愛い小鳥類やカモ類、そしてアナモウキン類もじっくり観察することができました。それではご覧ください。どうぞ。
はい、というわけで本日のタンチョウいかがだったでしょうか。まず冒頭のジョウビタキですが、相変わらず何度見ても可愛らしいですね。冬は野鳥たちがまん丸ぷくぷくした様子が見放題なので、本当にいい季節ですよね。また今回ノスリの成長と若鳥の違いもじっくり観察できました。成長は茶色い瞳が優しい印象で、真っ白なお腹が思わずため息をつくほどの美しさでしたね。逆に若鳥は目が黄色くてキリッとしたかっこいい顔立ちをしていました。ノスリも一種で2度楽しめる猛禽類なので、皆さんもノスリを探した際、目の色にも注目してみてください。またつぐみやビンズイなど冬の小鳥たちも徐々に増えてきましたね。他にもいろいろなフィールドを散策しながら冬の小鳥たち探していきたいと思います。それではご視聴いただきありがとうございました。